柴犬は無表情に見えることがある。でも本当は感情がとても豊かだ。顔の作りに秘密が隠されている。専門用語でマズルが発達している。鼻先が長いから表情が分かりにくい。さらに目も細めで感情が読みづらい。でも耳や尻尾に注目するといい。耳が前なら興味津々のサインだ。耳が後ろなら不安を感じている。尻尾が下がるときは怖がっている証拠。尻尾が上がるときは自信満々だ。無表情に見えるのは柴犬の特徴。決して冷たい犬ではない。心はとても温かい。表情だけで判断しないでほしい。小さなサインを見逃さないことが大事だ。理解すると信頼関係が深まる。無表情は優しさを隠した強がりだと思え。面白いと思ったらいいねとチャンネル登録を忘れるな。